5000円のお客さんだけは残るんですよ。なんでか安いから。でもこっちは5000円の仕事なんかそもそも受けたくないわけですよ。っていうことがあったりする。クーポン客を増やせば増やすほど自分の信用も下がるし、ろくなことがないんですよ。そこに紹介されたところで5000円で取ってくれっていう仕事がめっちゃ増えすぎたらさばけないし、受けれませんって言ったらなんやねんみたいな、お前偉いな、偉そうなやつやなって言われるしってことで脱クーポンしてほしいなって、そういう背景があってってことを思っています。でこの店情報ってもこんなもん役に立ちません。こんなのは立地ぐらいで店を本当に探す。で重要なのは僕はここだと思ってます。あとはヘアスタイルじゃなくて、ここは僕はこの次世代と思ってるのは提案のチェックだと僕は思ってます。他のサロンがいまだに雑誌に書かれてる、結構新しい声書かれてるんですけど、ヘアスタイルを見てお客さん来るって書かれていることは嘘じゃありません。統計的にはその通りなんですけど、他のサロンがやってることと同じ状況に上がっても勝てないと僕は思ってます。だからやるべきことは提案だっていうふうに教えてきました。だからウェブでの提案、そしてウェブでの提案というもの自体がウェブでの指名を取るんですね。来店してもらっても仕方がありません。指名を取らなくては仕方がありません。だからフリーで入って気に入ってもらったら指名取るっていうワンステップを飛ばしてしまうようなスキルをウェブで作ってしまうんです。そうすればとりあえず誰でもいいからやってくださいって言って合わなかったんじゃなくて、最初から会うであろう人来てくれて会うからこそすぐお客さんになってくれる、要するに自分の指名が上がるということになるわけですね。そういったことってものをやってもらいたいなと思っているわけです。で、この時に、これがまずやってもらいたいと思っていることなんですけども、お客さんの気持ちを。じゃあ、この作品についてということになってくるんですけど、僕はこのシドバックで撮ろうが、背景撮ろうが、ロケで撮ろうが、別に正直に何でもよくて、一番大事なことっていうのは、その写真のクオリティなんかよりも、こっちの方がもう別次元に、提案っていうものが別次元に高いので、ヘアスタイルっていうのは期待感でっていうのは何だろうな、期待感が多分一番軸なんですね。期待感軸になってくるんです。期待感軸で、提案っていうのは何になるかっていうと安心軸になってくるんです。どっちがいいのかって当たり前ですけど、こんなもんは絶対に期待感よりも安心の方が高いです。なぜか、他の美容院に行って変にされたことが多々あるからです。だからまともなところ行きたいなと思ってるんです。で、安心軸の人っていうのは基本的に高価値です。高価値ということになりますね。なので皆さんが作るべきものってものは写真おしゃれだなっていう感じじゃなくて、ここ行くと間違いなさそうだなっていうような、ちゃんとお金払ってちゃんとしてもらいたいという人にお客さんになってもらうっていうシェアを広げていかなきゃいけないんです。クーポンみたいななんかお客様っていうのはもうほっといたらいいと思います。ほっといても来るし、写真いつも撮っててそれなりにアップしておけばそれなりの数が来るし、でもクーポンの客で予約いっぱいになってしまうと無理上がらないでしょ。30%オフのお客様でパンパンになってしまったら、例えば200万の仕事したら140万しか上がらないんですよ。60万円をディスカウントする意味が全然わからないし、でも仕事量が200万円なわけですよ。薬剤も200万円もかかるしっていうことなんで、もったいないなって思うから、やっぱり200万円のマックス値に対して180万まで持っていくとか、そうやってシェアを増やして顧客化率を増やしていくってことをやっていこうと思ったらここなんですよ。安心、期待よりも安心が大事ですということなんで、顧客様に対しても安心で、期待って僕最初だけだと思うんですよ。一番最初に期待してくるのかなと思うけど、今のお客様を考えてもらったらみんなには期待が一番軸じゃないと思うんですよ。この人に任せてたら大丈夫やろうなって安心で来てくださってると思うんです、ほとんどのお客様が。だからやっぱり最後はどこに行くかというと、間違いないやろうなっていうところに根付いてくれるわけですよ。だから一番最初からそっちの軸で売れるようなアピールの仕方をしていけばみんなも勝てる。で、その時に昨年はそんな関係ない話をしたんですけども、僕はね、ここには2つの要素が、2大要素が必要だと思ってて、1つは店らしさ。これは雇われてる以上ここは外してはいけません。雇われてる以上。ただこの中に変態な人がいたら別にそれは許可を取って変態のままでいいと思います。これはですね、僕が今教えてるサロンがあって、そこのサロンの中でこの間ご飯食べた時話したんですけど、もうアパレルの店員、ファッションデザイナーなのか美容師なのか迷った結果美容師になったみたいな。だからヘアスタイルのことヘアスタイル下手なんですよ、男の子で。で、鼻は高いんですよ。で、めっちゃファッションを落としてて、DC ブランド着ることだけはステータスぐらい考えてて、折りが合わないんですよ。出ていくよみたいな。お前もうやめてないぐらいの感じにやっぱり浮いてるんですね。で、やっぱりそんなキャラクターから来る普通に来る主婦のお客さんに喜ぶわけがなくて。っ
っていうことがあって、その彼を、黒川塾1年を通して変えて、彼は、かなり羽ばたいていって、これから多分成功していくような軌道に乗せることができたんですけど、それは、個性が強すぎるような変態なので、もうそんなお店のテイストに合わせる意味がないみたいな。で、何が大事かっていうと、もちろん店らしさは大事です。それは集団としてみんなが基本的に足並みが揃ってる中で、たった一人ぐらい変なやついてもいいよっていう僕の勝手な考え。経営者がどう思ってるか分かんないですよ。僕はそれでもいいんじゃないか。なぜか、売り上げが立った方が有益だからです。存在として。僕らはなんか集団行動して、ボランティアの活動をして、法を合わせましょうが最終ミッションではなくて、ここのフロートというかフロートっていうサロンを通して、美容というサービスを通じてお客様に幸せになってもらった対価が料金だったりするわけなので、お客さんが幸せになるで対価をいただくが高ければ高いほどお客さんに喜んでくれてるってなったら、なんかフロートとしての協調性よりもお客さんの幸せの方が優先されるはずなので、だから本当に変態なのは変態を申告しておいてください。今井さんに、僕変態なんでこんな作品撮りたくないんですみたいな。だから僕は本当はこういう個性なんです、ここで勝負させてくれみたいな。これもプレゼン、何事もプレゼン、コミュニケーション、これを取っていけばそうかと考えてくれと。で、ダメだって言ったらもうダメだって言って頑張るしかないし、分かったと、お前がそこまでやって一回試してみろと言うんで、結果出れば結果出てよかったなって言ってくれるし、絶対家族だからということなんです。まずはでも大事なことは店らしさ、そして個性。これでね、じゃあ店らしさを優先した個性が、非変態なら別に大丈夫です。個性は何でもいいです。非変態なら OK です。で、店らしさと個性っていうのは、これは共存します。共存。ね、今みんな共存してます、すでに。今みんながやってるやつは人によって作るスタイル違いますよね。選ぶモデルも違うし。だから店らしいという枠の中で好き勝手やればいいんですよ。これストライクゾーンが店らしさを野球でストライクゾーンだとしたら、一番右上の方か一番左下の方でもいいんです。真ん中のストライク、真ん中がストライクゾーンが決まってるから、その枠の中であるんだったら大丈夫なんです。 OK で、その中でやんなきゃいけないのはど真ん中を狙いってことじゃなくて、その中で俺は右上しか狙いたくないって言うんでいいんです。もういい、それで店らしさを踏まえてればということなので、変に自分は本当は右上なんだけどやっぱ真ん中を狙っていかなきゃいけないのかなみたいなことを思ってると、やっぱりその野球でいうと球威が落ちたり、球のスピードが落ちたりとか、変に意識してしまってちょろい球を投げて打たれるみたいな、要するに負けるってことになったりするわけですよ。だったら自分の得意なところフルパワーでやった方が絶対成功するので、その時に自分らしさと店のらしさっていうものが共存している状態で作っていってほしいなって思うんですね。で、なんで個性をそんなに大事にしてほしいかっていうと、最終どうせ個性で仕事してるから、どんだけ店らしいって言っても、例えば小田さんとか今井さんとか小池さんの前で「はいそうですね、はいそうですね」って言っても、どうせ自分のセット面なんだら自分らしくプレーしてるから。横に小田さんがこうやってついてて「お前言ってること違うやん」なんて言われることがあったら、その時は嘘ついてなんかマニュアル通り対応すると思うけど、本当はそんなことなくて自分らしくやってるわけなんですよ。だったらもう伸び伸びフルパワー自分らしく伸ばしていった方が絶対いいと思ってるので、そういったことを僕はこういうことで今井さんもそうやなっていうふうに思ってくれて、フロートのこのね規則がこう緩んだわけですよ。でも枠は硬くっていうことなので、みんなにフルパワーでやってもらえる方が結局お客さん喜んでくれるから、そういったことで作品を作ってほしいなっていう。で、日々やってることもサロンワークも作品と思うぐらいの気持ちでやってほしいなっていう、細かいところまで気をつけて、この人に似合ってなんだろうって考えて、忙しくなってきたからって言ってやばいもうちょっと帰ってもらおうみたいなことをやらずに、その時でもできる限り精一杯やって喜んでもらう。これはもうみんなやって他のサロンでも話を聞いてきたことで、すごい数字が上がったサロンがあるんです。1年目とかで関西なんですけど、どんだけ上がったかというと、店長とかじゃないスタイリストで、指名120から150に上がりました。今5回か6回受けたんですけど、月間がそんだけ上がって、平均でそれぐらい上がってきたので、年間でいうと初年度から150万ぐらいは多分年間通して上がったと思うし、来年だったら300万、360万も上がるんですよ、簡単に言うと。もうね、よかったみたいな。で、もう一人は、マンツーマンサロンで75万平均、85万平均が上がりましたということを言ってました。上がるんです。で、その子たちに聞いたときに、どんな感じみたいな、カウンセリング大事にしてるって言って、
やっぱり新規であってもカウンセリングができたなっていう時間があってできたなっていう時には帰ってきてくれる。で、不十分やなと思いながらそのままやったら大体帰ってこないみたいな、それをもう最近もう感じるぐらいの明確な差が出てきたみたいなことを言ってるんです。だから新規のお客様ってすごい分かりやすいと思うし、そこを大事にやっていってほしいなと。で、来たお客様は一人一人を作品と思っちゃうアーティストになれってことではないけども、すごく大事に仕事をやってフルパワーでやって数字上げていってもらいたいなって。で、今は絶対そんなことやったらしんどいと思うけど、先々それができるとずっと安定して高い数字が取れるし、もう慣れるしかないっていう、激務に慣れるしかない、一つ一つに精神を尖らしてストレスを感じるぐらい細かくやっていくということに慣れるしかないという。で、この慣れが高ければ高いほどお客様って喜んでくれてるだと思うんですね。だからなんかセミナーとかみんな聞きに行くと思うし、小池さんとか多分そうだと思うんだけども、すごい細かく自分の熱意があって自分の考え方価値観があって、そこをもうなるだけ外さずにやりきる力、多分小池さんってそういうタイプだと僕は思ってるんですけど、多分お客さんに手を抜かず手を抜いた自分に後悔するっていう、そういったことをそういった人だと思うんですよ。だからやっぱりいい空気出てるし、お客さん喜んでるだろうなってことを感じるんですね。で、有名な人たちとかでもやっぱ売れてる人ってそういうなんか固執した部分ってすごくあるんですよ。なんか話の節々にあったら出るんですよね。俺のプライドがみたいな。それを小池さんはそうだけども、そこって小池さんにとっての自分の接客と美容師というプライドやし、でそのものづくり、お客さんの喜びってことを中心に考えてなくても、俺はいい作品を毎日お客さんに提供したいと思ってるようなアーティスティックな価値観の人も、そこのプライドがすごい高いからこそやりきれるんだと思うんですよ。体調しんどいなとか、もう今日なんか気持ち上がらんなと思ってもプライドがあるからやれるみたいなってことで結果やれてるっていうお客さんに対して、お客さんが見たら僕がしんどいんだとかしんどくないんだとか調子がいいんだとか関係なく提供してもらえるものはいつもなんかすごくなんか質が高いっていうような条件に自分が変わっていくと当たり前だけれども売れてるんです。そうなっていくとそういった日常ってものを作っていってほしいなと思っています。だから作品っていうのはね、なんかねアーティスティックなものを作ったら作品と思ってるかもわかんないけど、やっぱり手から作るもの、頭で考えたものは全て作品だっていう概念でやっていってほしいなと思っています。はい、じゃあ次の話をします。この間、ウノプリールの話をします。ウノプリール、この間ナプラのショーに行った時にウノプリール出てました。チキショーって思いました。チームクロートの一番後ろらへんの一番ちょっと横らへんにくっつかしてもって、クロートって船が、クロートっていうこう海賊船がこう、クロートっていうこう海賊船がこうそんなところに時間割くなって話です。これワンピースね、ワンピースのマネです。ワンピースのやつです。これ大砲です。はい。で、こうあった時に僕はなんかこの辺にボートでここになんか紐でこう吊るしてもらってついていっていいですかぐらいのところなんかなってちょっと謙虚にチームクロート一員のこれ船です。これ大船クロート。これ小船です。僕です。これぐらいの石なんかな、あんまりこう乗り込んで俺もなんか船員やみたいな来るやとか言ったらちょっとおこがましい感じだったんで、そういう表現なんですけど、一緒に行ってと思ってるので、ウノプリールがねもう活躍してることにね毎回悔しく思うんですよ。でウノプリールの名前見るんですよ、割と。でウノプリールみたいな、ウノプリールめーって僕は思ってるんですよ。ウノプリールのくせにぐらい思ってるんですよ。でこのビデオちょっと本当社外品にしてほしいんで、ウノプリールをディスっちゃうので本当社外品にしてほしいんですけど、なんかね、悔しい本当に。で実際のところに見るとウノプリールはやっぱり写真上手やし、サロンスタイルだけで言うといいとこついてるなってうまいなと思うわけですよ。でもなんやねんって、だからなんやねんって僕は思ってるんですよ。数字とか知らないし実際どれぐらい成功してるか分かんないけど、ダサって思ってるんですよ。うまいな、でもダサって思ってるんですよ。何がダサいかっていうと、お客さん来るのかなみたいな、これでっていうダサさ。リーフレットであるとか写真っていうのは基本的にマスターベーションのためにやってるんじゃなくて、お客様が見て安心してほしいために僕作るべきだというのが僕の考えなんです。もともとはもちろん僕だって外国人を撮ったりとかいろんなことやってきたんで、かっこいいもの、ファッションっぽいものを撮ったらどうや俺すげえやろみたいなことやってきたんですけど、それお客様のためやったんかって別にそうじゃないなみたいな。それが欲しい、外国人を撮りたいで、外国人を撮りたくてファッションっぽい写真が撮りたくて、低予算に撮りたくて、低予算って超高い高級な人じゃなくて撮りたくてとか、
いいクリエーションやってくれながら相談も乗ってくれる人を探してるっていう人にとってはベスト